スノーマン目黒蓮、カトゥーン亀梨和也とのドライブデートに、二人で写ってるっていうのが初めてじゃないですか。感動です。カトゥーン、亀梨和也が、11月4日に自身の YouTube チャンネルを更新し、初コラボ。スノーマン目黒蓮とドライブデート、と題した動画を公開。140万回、5日昼4時時点を超える視聴回数で話題を集めている。亀梨が自身の愛車で目黒を迎えに行き、目黒が助手席に乗車。2ショットの画面を見て、亀梨は、なんかすごくない、などとコメント。目黒も、なかなかないですよね、とレアな2ショットに笑顔を見せた。亀梨が目黒の私服を見て、私服おしゃれだな。日々こんな感じで生活してるの、と尋ねると目黒は、今日は亀梨くん。先輩と会うって言うんでちょっと綺麗目に、と返答。そして改めて、二人で写ってるっていうのが初めてじゃないですか、と二人並んだカメラをちらり、それに感動です、と感慨深げに喜びを表現した。続けて、目黒が、この話をいただいたとき、よっしゃって感じで。今日もウキウキできました、と話すと、亀梨は、流れ的にすごいタイミングだったよね、と、二人で会う約束をしていた時間に、YouTube チームが全員で集まって行う初のリモート会議が重なってしまったことについて言及。